2代目宮志郎さんです。はい、どうもこんにちは。新曲がね絶好調ですが、はい、今日はカップリングを。そうなんですよ、うん、でね、もうキャンペーンもあったらカップリングもええって言われるんだけど、はいはい、題名が長いの。長い。下町人情酒場。下町人情酒場というのはね、下町人情って行さあったのよ、 このなんか、はいはい、伝目で知らない、そういうタイトルので人情、下町人情、人情酒場も行さあった。ああ、何曲かあるんだ、うん、だからええわ、ほんなくっつけたらないやろ、となかったから適当な題名を下町人情酒場にしたらなかった。他に歌った理由はよう聞いたら分かります。それそうでしょ、うん、やっぱりね、同じタイトルがいっぱいになるとね、分かれへんやん。あ、そういう理由で。そうね、前に僕は藤本健太郎で駅って歌って、うんうん、20曲あった。駅っていうタイトルの探すの面倒くさかって。いっぱいありますねそれでも今度はそれ、まあ、でもそう言ってまた 題名を覚えてもらうということで、ね、でまたこれもね、有名な方に作詞作曲してもらいました、うん、あのかの有名な誰、藤本健太郎もうええか、このうちは君やがな名前変えたからなそうかそうか、分かれへんかったら、うん、あかんや、本人ですからね。あの天然は藤本健太郎ですよ。なるほど。芸名は2代目宮城ですけど、はい、覚えておいてくださいね。はい、はい、それでは曲紹介をお願いします。それでは下町人情酒場聴いてください。どうぞ。馴染みのお店、いつも笑顔で迎えてくれる。自慢の料理で酒飲んで、人生話で泣き笑い。下町人情のここは大阪。ネオンに人が流れる、とんぼりの夜。今宵も誘う、のれんくぐれば見知らぬ顔も、ほろ酔い気分で話しかけ、酒組み語らい飲み明かす。下町ローマンのここは湯の町、歌あり愛があふれる松山の夜。